今日は、ヤンシーのボリューム5の表紙を書いていただいた、ゆたかさんの工房にお邪魔しております。ゆたかさんです。はじめまして、ゆたかです。今回のテーマは何ですか？テーマ、あの自由にお願いしますっていう。テーマは別に自分の中ではないですけどね。なんかこうイメージして書いてくれたものっていうのは、あれはガーディアンベル。ガーディアンベル、そうっすね。なんかあんまりこう分かりやすいモチーフはあんまり使いたくないなと思って。だから鳥、鷹はやっぱ豊さんの、まあ、メインモチーフ。それを書いてくれたんですね。そうっす。嬉しいです。何歳ですか？僕は41ですね。41ですね。はい。絵を描き始めてどれぐらいですか？ちゃんとやり始めたのは10年ちょいぐらいですかね。こうモチーフにこう今みたいな、なんて言えばいいんですかね、このテイストは。これは、まあ、ジャンルはあんまないんですかね、これに関しては。僕はその昔のマッチのラベルとか、そのビールの広告だったりとか、そういうのがモチーフ。そうですね。そこにこう自分のなんていうんだろう、好きなものとかを落とし込んで書いてる感じですね。好きなものって感じですか？もうずっと好きなもの。まあ変わんないですね。本当にだからビールとか、あとはこうスケートボードだったりとか音楽だったりとか、そういうのを入れて書いてる感じですね。緊張してますか？してます。ちょっとリラックスして。どうぞ。いいですね。嘘くせ。今書いてるのはどっかのあれなんですか？これはちょっと渋谷の、あ、渋谷ジャンプという、なんて言ったらいいんですかね、 DJ とか、まあ軽くライブやったりとか、外看板の中ですね。中のすごいでかく書かせてもらうんですけど、依頼はどうすればいいですか？依頼は、まあ連絡もらえれば。主に、ジャンル、仕事のジャンルで言ったら、アートだったりとか、販売だったりとか、まあ何でもっすね。基本何でも書きます。だから T シャツのデザインとかもやりますし、看板もやりますし、普通に。なんていうんですか、絵の作品も描きますし。原点はどこですか、高さん？でもそれこそ母親の影響がでかいっすね。お母さんも、まあ、絵うまかったん でなんかその漫画のキャラクターとか描いてくれて、それに結構感動して、それを普通にこう自分の部屋に飾ったりとかしてて。絵描きさんだったんですか？じゃなくてですか？じゃないですね。ただ母親として絵を描いてくれたっていう世界で、うん、でもなんか作るのとかもすごい得意で、うん、なんか紙粘土とかで作ってくれたりもしてました。幼稚園の先生とかじゃなくて？全然全然。一般の主婦で。一般の主婦。じゃ原点はお母さんになるかもしれないですね。そうですね。うん。身近にいたんで、そういう人が。いろいろ個展とかやったりとか、これからやったりとか。そうですね、来年ちょっと気合い入れて、いろいろと21年ツアーみたいな感じで、個展ツアーみたいな。もうやる予定なんですか？やる予定ですね。全国、全世界、全国、全国、全国内、国内で。そういう高さ呼ぶっていうこともできるんですか？その個展やってくださいみたいなこともできるんですか？もちろんです。それは例えばインスタの DM だったりとか。そうですね。で仙台のところは、はい、そのお店の方から話をいただいてやらせていただくことになっている。それはなんかコーヒー屋さんとか洋服屋さんですね。洋服屋さん、そういうのを全国でできたら。そうですね、やりたいですね。そう、当て字でね、これは疫病退散、コロナ鎮静祈願。
多分こう当時江戸時代とかってその病が流行った時にその病払いみたいなので多分絵を描いてそれを配ったりしてるのがあるんですね。それをなんかやりたいなと思って、でこれもタダでその画像が欲しいっていう連絡をもらってもう一人一人その画像を送ってとか、でそれでそれを人がダウンロードしてプリントアウトして飾ってもらうみたいなことをやったんですよ。これの画像を送ってあげる時に送って、そうそうそう、でもその人たちはフリーでこれを、うん、家に飾るなり財布の中に入れとくなり、そうそうそう、飲食店だったらお店に飾るとか。これの反響がめちゃくちゃありまして、結構忙しかったですありがたいことで、まあ、でもいいことですよね、うん、そうやってみんなが注目というかみんな困ってたんですもんね。そうですね、まだにそうでしょう、うんうん、そうっす、まあ、何ができるのかなと思って、まあ、絵描くしかないから。濃いっすね。濃いっすよ。濃いっすよね。普通やんないっすよね、うん。なんか自分の作品いっぱいこのチャンスで描いとこうっていう人ももちろんいるじゃないですか。うん、こうみんなのためにとか、こう人のためにとか、なんか嫌だなっていうところからこういう風な発想になるって。っね、いや、これ、伊藤さん、かっこいいわ。かっこいいですね。考え方っこいいですね。今はグッズはなんか作っててとかっていうことはない？T シャツとポスターとか、あとちっちゃい提灯みたいな。そんぐらいですね。あれってどっかで買えたりするんですか？今のところは、はい、イベントとか出ないですよね。イベントないですよ。イベントは出ないですけどね。やるところにあったりとか、あとはちょっとなんだ、ウェブショップ、うん、あんまり稼働してない。あるんですか？あるんですけど。あるんですか？ベースで提灯とかは売ってますね、うん、ポスターとか。これから先宇多田さん的にはどうやってやっていけばずっと楽しいかです。こうやりたいみたいなことってなんかあったりします？特にないんすよね。将来的というか特にないんすよね。多分書き続けてることが楽しくて、でそれをやり続けてればこうどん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 いろんな人とも会うし、いろんな仕事もやらせてもらえるんで、多分まあやり続けてればなんかもっともっとそれが面白くなっていくのかなって。山さん、今日は忙しいところありがとうございました。ありがとうございました。今回もビシッと、また今後ともよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。個展に期待です。